はい、こんにちは。日本改革党くつざわです。チャンネル登録お願いします。よかったらメール党員さんにもなってください。よろしくお願いいたします。今まで東京でしかメール党員限定懇親会やったことなかったんですけれども、先ほどですね、大阪まで2時間半で行けるって初めて知りまして、新幹線今早い、便ができてですね、多分駅すっ飛ばしていくんだろうな、とは思うんですけれども、大阪でメール党員限定懇親会やってもいいなって思ってるんですけど、私関西でも人気あるんだろうか、いつも東京でやる場合は35人ぐらいの会場でそれで定員でやってるんですけれども、大阪でやって来てくれるのかななんて不安もありまして、大阪でやるんだったら私行くよって方はコメントでお願いいたします。まあメール党員限定ですけれども、それのためにメール党員になってくれても構わないんですけれども、ちょっとずるいこと考えておりますけれども、読売調査一面トップ、総裁選に投票資格を持つ自民党員と確認できた1500人の投票先、ずいぶん集めたな。これあれですかね、前に電話かけて、あ、自民党員さんなんすか、って、次総裁選だったら、電話かけてもいいですかねなんていう電話番号をしこたま持っているんだろうか。石破 26%、高市さん 25%、小泉 16%、上川小林 6%、林 5%、河野 3%、茂木 2%、加藤 1%、河野落ちぶれたな。党員票は全部で367票なので、上記の割合を当てはめると。まあ、石破高市さんは4分の1です。ですね。石破97票、高市さん94票、小泉60票、上川小林22票、林18票、河野11票、加藤3票。加藤さん、ダメだな。長らく菅政権で官房長官やって露出多かったはずなんですけど、やっぱね、地味だしな。なんかインパクトねえな。河野、じぶれましたね、ここでもね。さらに367人の自民党議員の 96% に当たる352人から投票先を聞き出したそうです。読売が。小泉45票、小林40票、林35票、茂木33票、高市29票、石破26票、河野24票、上川23票、加藤21票、未定91票と。小泉人気が高いですね、議員はね。もう固まってる議員が、小林票も多いですね、党員票に比べると、党員票予想プラス議員票予想、高市石破ともに123票、競ってますね。小泉105票、ちょっと落ちて、小林65票、林53票、上川45票、茂木40票、河野35票、加藤24票と。小林さん、意外と検討してんな。知名度の割にはな。なんかおこぼれもらえる。小林さん。まだね、周り、そんなガチガチに固まってないですよ。小泉とかだと、もうこの利権は誰それ。このおこぼれは誰それって。ガチガチ周り固まってないか、取り入る、付け入る隙があるのは小林さんかって、読売の結論、高市石破の決選投票になるのではということらしいんですけれどもね。世論です。読売の一面トップ記事だな、力入ってんな。さすが偏差値35で議員立法ゼロの議員ニートは外してきたか。誰のこと言ってんですかね。まあわかりますけど、初の女性総理とかで選挙も余裕、小泉じゃダメだってさすがになってきたか。石破との決戦に持ち込めれば高市さん勝てる。ちゃんと討論会見ていたら、小泉に首相は無理だなと気がつくよな。
党員票は信じろかと思ったがメッキがすでに剥がれてたね。討論会で誰も目を合わせてくれない石破さん人気ない、なんか全然目合わせてもらえない、小石川とは何だったのか、河野は鉄砲玉としては評価するが絶望的にリーダーに向かない。そうだよね、旦那怒鳴り散らしてんじゃさ、近所のおばさんですら小泉の脳みそを疑ってる、反自民の石破じゃ自民党議員誰も得しないと、2021年の総裁選も読売の党員票予想は正確だったそうであります。石破97票、高市94票、小泉60票、河野11票とね、石破はテレビの無理押しでこういうのいつも1位でどこの調査でも1位だが、総裁選4連敗の異常存在ですよ。石破イコール貴公子なので無視するとして、高市さん94票が小泉60票を大幅に上回ってますね。さすがにテレビ討論でですね、小泉やばいなって一般党員も気がついたのかな。河野太郎11票。いや、落ちぶれましたね。一般人訴えてる場合じゃなかったよね。読売が聞き出した議員票なんですけれども、小泉45、小林40、林35、茂木33、高市29、石破26、で、河野24。で、私がちょっと刮目したのが、加藤21票。加藤21票。さすがに誰も推薦人20票を下回らなかった。加藤21票。加藤は、岡山の議員は全員俺に推薦になれっていう、地域しがらみっていう、卑怯な手使って20人集めてたんで、小野田紀美さんがその被害に遭いましたけれども、21票ギリギリ、増えた1票って自分の評価。本人も投票できんでしょこれ、自分の評価や21票って推薦人の20と21、それしか投票してもらえないって情けない。小林さん40票が意外と議員に人気、若くて操れるおこぼれもらえるって、思われたのかなーという気がします。高市29、石破26、河野24、こちら競ってますね、競ってますね。でも高市さんの方が石破河野より、人望ありますよねこれね。なんか利権はもらえなそうだけど、それはおかしいとか言われちゃって、高市さんは賢いやらないですよ。高市石破で決選投票、これは高市さん勝利、石破の心機臭い顔じゃ選挙に勝てないっすよ。人望ねえし、石破派だった三原純子さんですら小泉に転向したし、小泉の推薦人になっちゃってるし、高市小泉で決選投票、これは微妙。小泉が勝つとですね、ガースが副総裁確定なんで、これを良しとしないですね。麻生茂木があたりが高市さんに乗るかもしれない。議員たちが若くて知名度最高レベルの小泉とのツーショットポスターで選挙したいか、初の女性総理っていう歌い文句、価値がある高市さんとのポスターで選挙したいか、バカで操れそうなのは断然小泉ですね。おこぼれもらえそう。だが失言っていうか妄言多くて失脚早そう。未定が91票、これは結果を決定しちゃう数ですね。外国人とマスゴミ念願の石破総理にしたくて最後の頑張りどころですね、マスゴミと外国人どもはね。で、高市小泉、高市石破、の決選投票を予想しましたけれども、ではこれで石破小泉ってなったらどうなるのかっていう話なんですけど、この場合は小泉圧勝でしょうね。知ってた、支持者の60歳以上比率が一番高かったのは石破茂オープン調査ですけどね、これね。自民党員に絞ってじゃなくて、読売がやったオープン調査。18歳から39歳、40歳から50歳、60歳以上の、ヤング、ミドル、オールドの、って区分けなのかな。支持率割合はそれぞれこちらでした。石破 13%、37%、50%。高市さん 39%、36%、25%。小泉 39、36、25。同じですね、高市さんとね。河野 61、24、15%。河野は逆に、40歳以下にしか、支持されていないという世論です。この構図都知事選で見た。石破支持率はテレビ視聴時間に比例するんだろう。年齢的に立憲支持者と被ってるね。投票するのは自民党員と議員なのに世論調査なんか意味あるのか。石破人気を演出、石破落選、世論を無視する自民という自民側ができる。電話世論調査が平日昼間の固定電話で
出るのが高齢者しかいないってオチ。最近はスマホにもかけてくるよ。非通知なんで出ないけど。石破4連敗で自分に需要ないっていい加減気がつけよ。登録してある固定番号だと、出ますね。どこそこって。初めてかかってきた電話でも。私、一回、警視庁ってかかってきて、まあ知ってる公安さんだったんですけれども、かかってビビったことはもう、あと弁護士先生、荒木田弁護士事務所って表示されてました。今はなるようになりました。だから読売新聞とか表示されんじゃないかな。今は誘導質問に乗りやすいのが高齢者だから。石破4連敗で自分に需要がないっていい加減気がつける。全く人気ないのにマスゴミだけが上げる人。このオープン調査は自民党員だけ対象の調査した読売やってるんですよ。これオープン調査して電話かけ一生懸命やって、その中でもしかして自民党員ですかっていうのを抽出して、一面トップの記事作ったと考えられるかな。この数字発表する意味はあるのかって思うんですけど、都知事選で見た蓮舫に投票したのが高齢者ばっかりだったってあれですかね。立憲支持、共産支持率はテレビ視聴時間に比例するよね。つまり石破も立憲共産と同類ってことで、9月15日は敬老の日。全国の65歳以上の人口は3625万人で過去最多ですよね。高齢者率も 29.3% で、これも過去最高。3割が高齢者の定義。こんな多いとですね、敬ってもらえないですね、敬老の日。こんなに多いんじゃ、3割、敬え。7割が3割を敬えって言われてもね。だから70歳から高齢者ってことにしないっていう議論が起こるのもやむえないですね。男性1572万人、女性2053万人、500万人ぐらい違いますね。圧倒的な男女差あるな。さすが平均寿命は6歳以上違うだけありますね。3625万人中、働いている人の割合は 25.2%、結構働かれてます。全就労者の比率でも 13.5% が65歳以上。つまり労働者、ランダムに7人集めたら1人が65歳以上ということになりますね。世論です。生活の質が高くて安定安心の長寿国。高齢者も働いてるから子供を預けられない。どこに敬う要素があるのかわからん。隣のばあちゃん70歳超えてるのに介護の仕事してる。70歳ぐらいのおじいちゃんがマイクでバイトしててプルプルしながらセット運んできた。そうなんだ。65歳から69歳に限るとですね、52% が働かれてるそうであります。皆さん結構働いてらっしゃいますね。悲観的に考えずに、元気で長生きできるいい国って考えた方が良さそうですね。本当にいい国だったら子供バンバン生まれるんですけどね。子供生まれねえ。それは悪い国に決まってくからですね。若者にとって悪い国で、高齢者にとっていい国。それは若者選挙行かないからな。表面当てに高齢者優遇の政策ばっかになるのは、当然ですね。ベンサム、最大多数の最大幸福で、投票に行かないと、この最大多数に数えてもらえない。だから若者も選挙行きなよって、したら若者優遇の政策も出してくれるからさ、つくづく思うんですけどね。若者は政治で自分の生活がどんなにね変えられちゃうか知らないし、恋だの勉強だのって忙しいからね。私は働けるうちは働きたい口です。だけど難病51号、全身性恐怖症でどうも長生きできそうにないんですよね。残念。疲労やストレスで死が早くなる病気らしいんで、穏やかに過ごしたいものであります。あんまり怒りを覚えるニュースとか見ないようにしてさ、クルド人とか。今日の単身です。テレビ関係者2万5000人の投票で決まるエミー賞。ディズニー資本で作られた超大作時代劇将軍が最終的に18部門で受賞。これまで13部門独占記録を大幅に塗り替え、作品賞、主演男優賞、主演女優賞、監督賞も
撮ったそうであります。真田広之さん主演男優賞は日本人として初、当たったらあの主演女優賞が日本人っていうのも初だったんでね、それとも主演女優は日本人じゃなかったんでしょうか、ちょっとわかんないですけど、真田さんあのプロデューサーもやってらっしゃるそうであります、大当たりしましたねこれね、2匹目の土壌であの米国大資本の時代劇、今後も流行るかもしれないですね。ネットフリックスとかアマゾンが金出すからあの時代劇作れって言ってね、将軍は日本人が日本語で演じてて、舞台は日本って設定なんですけど、まあ、関ヶ原前後の話なんですけれども、時代劇の筋を中世のヨーロッパでやったらウケないかな。アメリカはほらあの中世がなかったからちょっと難しいじゃん。お供の騎士を連れて悪を切る諸国漫遊する隠居した王様どうすかこれ、ドヤ顔してますけども、身分を隠して悪を切るやたら戦闘力の高い暴れん坊王様どうすか、よくないすか世の顔を見忘れたか、上様あなたは上様、わかるだろ途中でって話なんですけど、背中のタトゥーで事件解決潜伏裁判官で、裁判の時はあの白いあのこんなカツラかぶってですね、どうですかこれ。だタトゥーは日本だから桜なんですけど、イギリスあたりでやるとしたらバラ吹雪ローズストーン、考えかっこよくね、ローズストーン、何あのこのバラ吹雪を、見忘れたかって、お前は遊び人のジムかなんか言って、ジョンかなんか言ってトランプ大統領また撃たれるいつも撃たれてるのこの人、自宅近くでゴルフをしていたところを撃たれたが無事、茂みから AK-47 犯人の中年白人男性は逮捕されたみたいであります。熱烈ウクライナ支援者でツイッターで志願兵募ってたみたい。トランプ前大統領はですね、ウクライナの巨額支援をやめろ、勝手に戦争でも何でもやってろって、あのアメリカンファーストですから、あの人はアメリカ以外どうでもいいっていうのを明確に言ってたのが恨まれたのかな。隣にロシアがいる日本としてはですね、ロシアがコテンパンに負けてですね、外政の余裕がなくなることが望ましいので、ウクライナに頑張ってほしい、粘ってほしい、できたらロシアをやっつけてほしい、勝って調子に乗ったロシアはですね、北海道に攻めてこられるとかなわん、という地政学的な理由がありますね。 K-POP の祭典 KMF、つまりコリアンミュージックフェスティバルかな、10月6日の横浜アリーナを最後に16年の歴史に巻く、K-POP は世界中で大人気なはずなのになじえーってなじ終わってしまうのか、韓国政府からの支援金なくなったからですかねこれね、まあ需要ねえんだから諦めろって話、売れ行きが悪い万博チケット、なんとかすべくふるさと納税の返礼品にしてくれんか、全国の自治体に要請したそうであります。不人気品あげますってことになったらふるさと納税先に選ばれなくなるんだろうって、もらって嬉しいもの用意しなくちゃダメだろうってふるさと納税、そんなこともわからないから苦戦してんじゃないですか、バカなんじゃないですか、維新と企業の利権の祭典ってこともバレたしね。というわけであの読売予想では高市さんだいぶ目があるな、期待しております。高市総理になってあのアメリカが何と言おうとですね、中国韓国がギャーギャーわめこうが朝日新聞が発表しようが、靖国神社行ってもらいたいな、思っております。大阪懇親会メール党員限定、もしやったら私行ってあげてもいいですよっていう人はコメントください、よろしくお願いします。デトックスジャパン。